はい、こんばんは、流進法でございます。前回の話の続きです。まあ健康診断行ってね、いろいろ肝臓の値とかね、脂肪とかね、血糖値とか尿酸値とか高かったりとかして、まあかなり数値が悪かったっていう話で、その後のことなんですけれども、まず一つ目にですね、まあ親に報告しました。自分の両親にね、まあ、これこういうね、数字が悪かったよとかね、ちょっとそのポリープとかできたよみたいな話したんですけど、まあお父さんがね、父親がやっぱりね、こう性格的なもんなんでしょうね。あっけらかんとしてて、なんか俺よりジジイじゃねえかみたいなねこと言ってきたりとか、まあなんかそういう、まあもうあれ元々性格でしょうね。あんまりこう落ち込んだ様子はなかったんですけど、母親の方がまあ若干ね、まあ心配してくれたような印象はあったんですけど、まああまりどうだろうね。あんまりよくこう、すごい心配してる感じを表に出した感じでもなかったんですけど、まあ心配してくれてんのかなっていうような感じ、取るような感じでした。で、まあ職場の方から少しお休みいただきまして、6日間か。6日間ほどお休みいただきまして、で、その間ですね、病院行く予定なんかも結構あったりして、まあ、僕的には、全部休日みたいな感じじゃなくて、まあ、結構やることあって、まあ、忙しかったんですけどね、その間。で、その間に、まあ、栄養指導っていうね、のもありまして、まあ、それ病院の方からもね、この日に予約取って、みたいな感じで、栄養士の先生なんかが来て、で、あと、僕と、これなんかすごい出てるね。僕と、まあ、妻ですね。で、二人でね、行きました。で、そん時ぐらいからね、ちょっと気になってたんですけれども、ちょっとね、お薬の影響が出てるのかなっていうのを、ちょっと思い始めまして、これ、次回また話するんですけれども、フェブリックっていうね、薬飲んでたんですよ。それで、それが尿酸値を下げるっていうお薬なんですけれども、ちょっと副作用が、まあ、お薬の副作用とかね、副反応っていうのは人によって結構その、違うもんだと思うんですけども、僕の場合は、ちょっと普段とはね、違う想定されるようなお薬の作用があって、なんかこう、尿がすごい近くなるっていうね、副作用があったっぽいんですよ。で、この栄養指導がですね、1時間ぐらいあるんですよね。で、まあ本当に先生には申し訳ないんですけど、その1時間も我慢できないぐらい、ちょっと尿が近くなってしまって、で、その日もね、病院受診して、病院出るまで3回ぐらいトイレ行ってるんですよ。で、なんかもう、なんだろうね、やっぱちょっと自分が情けなくってね、でもやっぱり生理現象なんで、どうしてもちょっと我慢できないっていうかね、まあ一生懸命我慢すると、今度栄養指導の先生の話を、まあ集中して聞けないんですよ。もう、ああ、行きたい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 ってね、頭の中になっちゃってるんで、まあまず、そうするとね、内容は入ってこないですから、まあちょっと本当に先生に、申し訳ないって感じで断って一回トイレ行きましたけどもね。で、まあ、栄養指導の先生の話はね、まあ、本当に、ちょっと今資料あるんですけれども、落ちちゃった。資料があるんですけれども、まあ、こういう感じでね、例えば、これカロリーの、早見表なんですけれども、まあ、こういうのがカロリー高いですよとかね、低いですよとか、例えば主食だとね、まあ、カレーなんかはすごいね、高くて、で、蕎麦なんかはね、カロリーが低いですよとかね。まあ、例えばこれ外食するときにこういうの意識してくださいとか、まあ、おかずにしても、こういう揚げ物、とんかつなんかはね、すごいカロリーが多くて、まあ、こういう海藻サラダとかね。まあ、目玉焼きとポテトサラダとか、こういうのはね、カロリーが低くて、
で、同じスープでもコーンポタージュと、しじみの味噌汁だとね、こんだけカロリー違いますよ、みたいなね。こういう指導だとか、まあ、あと、まあ、塩分とかね。こういう塩分、こういうのが、ラーメンなんかすごい塩分が高くて、まあ、こういう、サンドイッチとかね、餃子の方が まあ低いっていう形なんですけど、まあ、だいたい1食あたり 2g 以下がベストって言われてるんで、例えば、餃子食べると、もうほとんどね、1.8g なんでね、もうほとんど、塩分量超えてしまいそうになっちゃうんですけども、まあ、こういうこの、塩分だったり、まあ、主にカロリーの話が多かったですかね。あと、脂質の話ですね。うん、まあ、例えばね、同じ食材を食べるときでも、例えば、お肉食べる場合でも、こっち、揚げる場合、こっちの方がエネルギーが多くて、こっちの方がエネルギーが低いんですね。で、揚げる、炒める、煮る、蒸す、網焼き、茹でるって形で、同じ食材を料理するときでも、茹でた方がカロリーが低くなるわけですね。まあ、こういうことだったり、この調理方法だったりね、あと食事を食べる時間とかね、まあ、そういういろいろな指導を1時間にわたってね、していただきました。で、例えば普段の食事どういうものを食べてるのかとか、まあそういうこと聞き取りをやって、まああと普段のその運動の量だったり、まあ運動はこれぐらいはした方がいいですよみたいなね、話を受けてきました。1時間ぐらい。で、まあ特にその中で重要なのが、まあ1日のカロリー数っていうものを、まあうまくコントロールして、1日1600キロカロリー以下で生活してくださいっていうことを言われまして、まあ大体1日、で、1600キロカロリーっていうと、1食あたり500キロカロリー以下ってことで、まあ、500キロギリギリだと超えてしまいそうになるんで、400以下ぐらいだと、まあ、かなり、安全にね、超えないラインでね、生活できるというような形で、まあ、そういう指導を受けてきました。まあ、あとは、1日30分ぐらい散歩した方がいいみたいなね、話とか、まあ、そういう話を受けましてね、まあそれからまあ職場の方でも少しお休みいただいたっていうのもあって、まあ本当にそれから食事を少なくして、まああとは20分とか30分ぐらいかけて食事を1回で取るっていうことで、まあ最初に食事する前にまあお水を飲んで、あとお茶ないし牛乳なんかを1杯飲んで、まあちょっと満腹感を得てから食事は食べ過ぎないように、なおかつカロリー摂取量を、まあ、500キロカロリー以下になるようにっていう形で、まあ、前回もお話ししたしましたけど、こういうちっちゃいね、子供用の茶碗みたいなのをわざわざ買ってきて、まあ、ご飯食べる場合は、この子供用の茶碗の半分以下にして、今食べているっていう、いうようなね、状況で暮らしているんですけども、まあ仕事も長期休暇ここ10年ぐらいでこんな6日間ももらったの初めてでして、長くても2日とか3日ぐらいのお休みいただけるのがせいぜいだったんで、6日間ももういただけたっていうのは初めてですね、今までの中でね、初めてでした。で、まあいろいろその用事があった時、まあ研修みたいなことだったり、なんかこう行事みたいなね、行事っていうのかな、まあそういうイベントみたいな形でちょっと仕事の方からお休みいただくことはあったんですけど、まあそれでも僕はもうそっちの方用事で行っちゃうんで、もうヘトヘトになって帰ってくるみたいな感じで、本当にリラックスして休めるのかっていうと、やっぱ休めてないですから、やっぱりこんだけ長いお休みをいただけたっていうことにすごいね、感謝はしています。はい。まあ、本当に僕らの人生ってこう働くために生きてるわけじゃないので、まあそれぞれのまあ人生っていうのをね、きちんとこうなんていうのかな、有意義に楽しんでね、生活していく上でやっぱり休暇っていうのはある程度必要なのかなっていうことを改めてね、考えさせてもらいましたね。
で、あとは、まあ、妻とのね、時間がかなりこう、ゆっくり取れて、まあ、いろいろゆっくり話できたりとか、あと、ちょっとか、あの、温泉みたいなね、ところに行って、お湯にね、ゆっくり浸かったりとか、まあ、それもちょっと、自分の中でも、こう汗を流してね、こうデトックスしたいみたいなのもあったんで、まあ、それも結構、いい時間の使い方だったかな、っていうふうには思っています。はい。で、まあ、次回ですね、その、薬のね、お話ちょっとしたいと思うんですけれども、まあ、薬の副作用ってほんと人それぞれなんだなっていうふうに思いましたね。これに関しては。はい。で、あんまり僕普段薬飲まないんで、逆に、薬飲んだ時の状況っていうのが、すごい自分の中でははっきりしてて、普段から、もうずっと薬飲んでると、こう、わかんなくなっちゃう時ってあるじゃないですか。僕の場合普段全く薬飲まないんで、逆に薬飲む前と飲んだ後の差っていうのはすごいわかりやすくて、っていうね、話をしたいかなっていうふうに思います。はい、じゃあ今日はこの辺で失礼いたします。ありがとうございました。